今回は4月5日の調整で武力上昇値がプラス11、12範囲拡大と情報修正されたエクストラ層層を紹介していくよ。速度上昇は 1.7 倍で優遇特進と併発してギリギリやり兵が刺さらない速度、効果時間は 8.3C、 対象は自陣以外。戦友対戦でランカーさんとマッチングした時の光が出るとびっくりするね。今回は特殊セリフのあるエクストラジュニックと組み合わせて組んでみたよ。ごめんなさい。ければ別格ぶちかませ。生存させようと加工刀の武器がしてしまっとるけど、ここはずらすのが正解やね。反省点。鍛錬が足りないか。
ダメじゃ、もう間に合わん。ホーム開放マスター。トリンガーストリング、我が忠義を明かし、その身に刻め。はじめの伸び。この世界変えてくれる人はいないの。人にとって一番大切なのは誇りじゃ。あと一息なの日本。セラヌク。その目に刻め、俺たちの行く道を。準備、次は 100% 勝ちなさい。鍛錬が足りないか。そんな。1試合目は大接戦のランカー戦をお送りしました。相手が上手いほどミスが出やすい対戦シリーズ、序盤中盤とミスがあったもの、ソイソイの計略パワーのおかげでなんとかなってくれたね。勝たなきゃゴミ、勝たなければバイン返しと行くか。そこか。よし、よし、砕け。よし、砕け砕け。そこか。リベンはハウトを狙いに来とるね。
四季八を半径されたら、その瞬間試合終了やから、確実に堅実に行きたいところ。そういうことか。今我が部は神をも超える。ユミ、次は 100% 勝ちなさい。予選を超えてきたか。終わりだ。ごめんなさい。ダメじゃ、もう間に合わん。聞いたぜ、今のは。勝たなきゃゴミ、勝たなければ倍返しと行くか。元気に己が務めを果たされたし、今我が部は神をも超える。次は 100% 勝ちなさい。引くわけには。そういうことか。この俺が速やかに引け。ここで捕まるわけにはいかない。予想を超えてきたか。ごめんなさい。ダメじゃ、もう間に合わん。指揮者は聞いたけど、ユーブン使われても創作に持ち込めたから上昇。曹操の爆発力は大体の状況を何とかしてくれるね。ここはどのみち士気が固まるまで勝負できん場面やし、再起の即分玉をこっちが一方的に使うのも兼ねて、奥義発動はギリギリまで引きつけてからにするよ。勝たなければ今乱世に誘惑する総猛徳のもとに集え。総猛徳の道を阻むことはできん。この世界変えてくれる人はいないの。上昇が笑うと温かくなります。私はよし。速やかに引け。そういうことか。予想を超えてきたか。
小技やけど、モヘイは、乱戦や意味、射撃や槍王だ、毒といった。何かしらの攻撃を受けているときは使えへん代わりに。一方的に槍オーダーを当てているときは発動するよ。ご視聴ありがとうございました。